ケーニヒスベルク級系順の一番艦、ケーニヒスベルク。鉄血では長い間勤めておりました。最前線より輸送任務、特に訓練の方で活躍していましたので、ケーニヒスベルク先生と呼んで構いませんよ。あんたが指揮官？かわいい顔してお姉ちゃんがしっかりお世話してあげる。では今日の訓練を始めましょう。いい？カタログの数値ばかり注目すると実戦では痛い目に遭います。そんな顔してお姉ちゃんに可愛がられたいのですか？女性の年齢を聞くのは紳士のすることじゃありませんよ。無知は慣れれば痛くなくなりますの。指揮官、試してみませんか？ん？指揮官まだ元気なんだ。コースの量を増やしても良さそうですね。あら、こんなんじゃダメですよ。お姉ちゃんが正しい女の子の触り方を教えてあげようかしら。今回どんな任務が通達されたか見てみましょう。ん？任務が完了したようね。よしよし、報酬の受け取りも忘れないでくださいね。メールチェックは手際よくすること。人を待たせるのはよくありませんもの。指揮官、お疲れ様です。早速ですが作戦の反省会でも開いてみましょうか。はい、次はお仕置きタイムです。おや、これは指揮官、何をするおつもりで？お姉ちゃんに教えてくれてもいいんですよ。指揮官はもっと素直な子だと思っていましたが、これはこれで悪くはないです。調教の意味で。ん？指揮官のことは結構気に入ってますよ。いろんな意味で。これからもケーニヒスベルク先生が手取り足取りでいろんなことを教えてあげます。調教というのは調教する相手にも愛情を込めないといけませんわ。そうでなければ。はい、愛していますよ指揮官。じゃあ次はどんなプレイを試しましょうか。遠征に出た子たちが帰ってきました。出迎えを忘れないでくださいね。少し気持ちいいわ。指揮官、ちょっと付き合ってもらってもいいかしら。さて、訓練の成果の見せどころ、敵を震え上がらせるわよ。この程度のようね。ちっ、やっぱり防空が足りないというの。あんたたちも調教されたい？